皆さんどうも、ハンズメマステ、ギコちゃんと申します。よろしくお願いします。本日なんですけども、いやもうタイトル通りですよ。モンストで、いっちゃん当たりにくいキャラクターってなんだと思う、みんな。うん、そうだよね。限定キャラクターだよね。うん。で、その中でも限定キャラクターっていっぱいいるんだけど、その限定キャラクターの中でも、最も当たりにくいのは、何でしょうか。そうだね。属性限定ガチャだよね。うん。いや、属性ガチャだよね。そう。昨日から来てんですよ。水の遊園が。引いていく。引きたかないんだけど、引いていくよ。で、めっちゃくちゃ当たりづらいなっていうキャラクターは、さっき言った通り限定なんだけど、ピリカよ。うん。アムリタよ。貴様らは全く当たらん。うん。だから今日はね、ちょっとピリカを狙いたいなと思っているので、ピリカが当たったらやめる。うん。と思ってる。なぜなら、ピリカは見ての通り、ラック15しかないので、3体しか持ってないんですよ。だから自分で、フレンドにも設定して、艦隊で使うことは許されてない状況なんですよ。ありえてはならないんですよ。私のボックスでは。なので今日はピリカをガチで当てたいと思います。はい。で、なんだ。そう、昨日のさ、配信の中でさ、気づいたと思うんだけど、魂の紋章が、まあ、100万超えたよねっていう。100万超えたよねっていう。カンストしましたよっていう。結構さ、使ってるんだよ、ギコちゃんは。うん。なんだかんだ、エンマの古城とか、あとは近畿とかもちょこちょこやってて、紋章の付け替えは、もう日常茶飯事なのよ。だけど、カンストしてるってことは、相当使ってこれは、半端ないよねっていう。ただ、珍しいか珍しくないかって言ったらそんな珍しくないみたいで、結構リプでもあったんだけど、普通に完走してる、そんな、まあ、うん、1億円とか課金してない人でも、完走してる人はいる。みたいなので、そこまでレアなものではないけど、ギコちゃんのアカウントでは初めて完走した形になるので、いや、ちょっと、うん、嬉しいなって思いました。はい。では、本番、ガチャを引いていく。まあ、相関ってのは当たらんと思うけど、頼むぞ。10連目。これが大事な10連目だよ。マジで。これは、確定はないね。散々引いてきたんですよ、俺は。でも全然だったからね。ふざけんな。20連目。まあ、ただ、キュピレバ。星玉でキュピピピピピンってなれば、もうその時点でおしまいだからね。ピリカ選んでし、オーマイガッシュ!ピリカ選んで終了ですけど、確定来てしまいましたね。いや、甘い。このゲーム、確定来ても限定がいっぱいいすぎて、ピリカとは限らんから。ピリカじゃない方が確率十分高いから。何体いんだろうね、限定。8体ぐらいいる ?8 分の1ぐらい無理でしょ。おでもいいよ。いいよ、それ。うん、なんか、淡いよ、色が左下。パステルカラーだよ、髪の毛が。右上ちょっとあれだけど。あ、で、いいじゃないですか。アリエルじゃなくて、なんだかやつ。ウンギエじゃなくて。もう出てもいねえわ。この下のとこに。あ、出てるわ。これだ。ラミエルだ。そうそう。ラミエルちゃん。素晴らしいね。20連目。あ、いや、30連目。さあどうなんだ。ふざけんなよ。ヤディアが多すぎるだろお前。呪いだよそのデザイン。来ないね。ホッシーが。あ、左回転。限定来るぞ。なんだ。何が来るんだ。ピリカ。あ、いらねえ。あ、でも、風神雷神は、ノーマルの方は運極だね。アルファも運極だ。ちょっとやばいな、これ。さすがにやりすぎてんな。てか、やっぱりね、ちょっとむずいわ。確定来てもさ、やっぱりその、8分の1とかだからさ、なかなか当たらんよね。
え？ちょっと待ってくれよ。ん？確定の時以外全部外れてるこれ。極端すぎんだろ。確定でなんか出なかったら爆死って思う。やめてくれよ、それ。二回転。いや、たまには汚い花火上がってくれよ。上がんねんかい。ちょっと嫌だな。ずっと爆死続きだな、これ。ノーマルの状態は。やめてくれよ。マジで。おい。あれ？ちょっと。マジかよ。これやばいっすね、普通に。確定エンス来ないと爆死ですよ。ちょっと頼むよ。確定エンス来てよ、だから。来てくんないと終わっちまうよ。まあ、いらないけどね。ラベンダーちゃん。おっきいね。あと50連で終わりか。まあ、全然当たらんな。ちょっと待ってくれよ。お！確定来た。よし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 。もうパッパラーは来ないからさ。十分十分。さあ、ピリカ。あ、やつ。いや、嬉しいけどね。安っつな、ワイマラックいくつだ ?115。あれ？ちょっと待って。安っつな、ちょっと。もう運極だっけ？運極だった気もするんだよな。あ、運極じゃねえか、お前もう。勘弁してくれよ、これ。あと40連。うわぁ、ちょっと待って。いや、確かに限定は引けてんだけど、地獄だな、これ。よいしょ。お前ふざけんねん。おいおい、限定めっちゃ引いてるわ。やばいわ、これ。いや、でも全部は、外れではないけど、ちょっと求めてるもんではないんだよ。マジかよ。おいおい。ちょっと待ってよ。ちょっと待って、限定祭りやん。すげえな。で、外れたらどうせ。お前、いたんかい、お前。我。いたんかい。生きとったんかい、我。これ一番右にある。ラック445は。ちょっとこれ無理っすね。ちょっと無理だよ、ピリカ、やっぱ。モンストで一番当たりづらいよ、こいつ。間違いない、これ。認定。やっぱり。うん、認定どうだよ、これ、完全に。一番当たらんわ、ピリカは。おぉ、死者のショット。うわ、ちょっと待って。めっちゃくちゃ当たってる。うん。なんか一気に3体とか当たるってことはさ、めちゃめちゃ当たるんですよ。いや、めちゃめちゃ当たってる証拠なんですよ。もう何って分かんないね、途中で。やべえっす、ちょっと。助けてもらっていいですか、ちょっと。おー。でも、なんて言うんだろう。いや、ちょっと本当に。ヤディアが多すぎる。最後の10連じゃん。いやー、ピリカ当たんねえなー。二回転。か、花火か。どっちでもいいよ。ビー花来いよ。誰？あれ誰？左のやつ。見たことない子供が出てきたんだけど。あ、ちょっと。誰？ゲオルギオス。あれ？ちょっと待って。おい。これ、新キャラじゃね？今。バカじゃねえの？出ちゃったよ。上で。うん。タムラマロ、坂の上タムラマロ出てねえのにさ。なんで上引いたんだろう、俺。最後、シングルでさ、引いて終わり。はい。ということで、出ませんでしたね。やっぱり。ピリカは、マジで出ない。モンストで一番多分シビーと思う。何回も言ってるけど。おい。名前読めないやつ。あ、名前読めるわ。進化後よくわかんないやつ。進化後もわかるわ。もうダメだわ。うん。もう、今日ダメ。以上、ゲゴちゃんでした。